日本が急ピッチで開発している F2 次期戦闘機計画は誰もが知っていることでしょう。その通称 F3 戦闘機開発にもう一つ別の計画も進んでいるのです。今回はそのもう一つの計画を詳しく見ていきます。防衛省も本気で開発しているんですね。無人戦闘機です。2021年10月現在、世界各国で無人航空機の実用化に向けた動きがこれまでも多数報じられてきているが、今後は間違いなく無人航空機を現行の有人航空機といかに連動させて戦力化するのかが問われることになるだろう。日本では現在航空自衛隊が保有する F2 戦闘機の代替機計画として次期戦闘機の開発計画が進められているが、このいわば第6世代戦闘機と連動させる無人航空機の開発を2022年度の防衛予算の概算要求に含める模様だ。そのためここで想定される無人航空機は次期戦闘機と同時期の2035年前後での実用化を目指しているとされ、次期戦闘機の完成下で各種の任務を行うべく随伴飛行する比較的大型の機体が想定されているようだ。この無人機は将来的には人工知能の搭載による完全なる自立飛行も視野に入れており、日本に侵入してくる敵航空機やミサイルの探知とそれに対する空対空ミサイルでの撃墜、電子戦闘におけるデコイ機能を持たせる予定だという。こうした無人航空機の機能の概要は2021年8月に時事通信社が報じたものであるが、ここからはアメリカ空軍とクラトス社とが開発を進めている無人航空機 X-950 は地鋭ヴァルキリーの用途に近い機体のように思われる。 X-950 は地鋭ヴァルキリーは UCAV ステルス無人戦闘航空機と呼称される無人航空機であり、2019年3月の初飛行の成功後、現在のアメリカ空軍の第5世代戦闘機の F2 にラプターや F35 ライトニングに随伴させる運用が基とされている。X-950 は、地鋭ヴァルキリーは、これら、F2 にラプターや F35 ライトニング2によって完成される、いわゆる、ロイヤルウィングマンと呼ばれる機体で、オーストラリア空軍とボーイング社が、開発中の同様の名称の機体と似た用途だ。オーストラリア空軍とボーイング社のロイヤルウィングマンは2019年2月に X-950 は地鋭ヴァルキリーにわずかに先行して初飛行を成功させており、こちらは同じボーイング社が有する第4世代の F-15 との連動の可能性も高い。またイギリスは同国が主導する次世代戦闘機開発のテンペスト計画と同様に F35 ライトニングに随伴させる無人戦闘機モスキート計画にも参画する国への門戸を開いており、西側諸国の有力な選択肢の一つだと思える。イギリスのモスキート計画は F35 ライトニングにのみならず、一応欧州共同開発と運用を実現したユーロファイタータイフーンへの連動対応も打ち出しており、これらを2030年までに実用化させることを目標に掲げている。こうしたアメリカ空軍とクラトス社の X-950 は地鋭ヴァルキリー、オーストラリア空軍とボーイング社のロイヤルウィングマン、イギリスのモスキート計画は現行の第4および5世代戦闘機への対応を目指している点がポイントだ。日本の無人航空機計画は今のところ第6世代戦闘機となる次期戦闘機開発計画と連動するものとなっており、これが戦力化されるのは2035年前後と見込まれ、他の計画たちよりも当然のことながら少し遅れることが明らかである。また
アメリカ空軍とクラトス社の F-950 は、地鋭ヴァルキリーは、自身の胴体内のウェポンベイに、搭載可能な、さらに、小型の無人航空機、UAS のアルティウス600の空中射出にも成功しており、新たな無人航空機の運用の可能性を示している。実は、2021年6月には読売新聞社が、日本も、次世代戦闘機自身に、搭載可能なサイズの無人航空機を開発予定であると報じたことがあったが、冒頭の無人航空機と、その計画がどこまでリンクしているのかは、依然不明確な状態に思える。どちらにせよ現在の日本が開発を進めようとしているのは F2 戦闘機の代替機たる第6世代戦闘機の次世代戦闘機に向けた機体であり、今後も併用される F-15J イーグルや F-35 ライトニング2への対応は範疇外のようだ。ただし今後の世界的な無人航空機の潮流が本当に現行の第4および5世代戦闘機への対応を有効なものとできるのかについては判断が困難であり、慌ててこれに対応する方策を模索するというものも得策ではないのかもしれない。ただし、総じて無人航空機は有人戦闘機に随伴する比較的大型な機体でも、さらにその中の搭載する小型な機体であっても、有人航空機よりも製造コスト自体は大幅に低下することが見込まれているため、急速に普及する可能性は高いだろう。西側諸国を含めてもこうした無人航空機の分野で最も先行してると見さされているのはロシアであり、同国では第5世代戦闘機である SU-57 と連動させる大型の随伴機と SU-57 自体に搭載する小型機の両方の無人航空機を並行開発している。SU-57 に随伴させる大型機は、これまでも、ステルス無人攻撃機 S-70 をフォートニクとして、よく知られてきたが、いよいよ、3年後の2024年をめどに、これを量産化し、実戦配備するのではないかとの予測が、現実味を帯びてきている。それと並行して、SU-57 自体に搭載する、小型の無人航空機も、実用化が、秒読み状態に近づきつつあると召されており、この分野における世界の先駆者となるのは間違いなく、ロシアであろうとの見方が非常に高まってきている。ただし、その存在がクローズアップされていたステルス無人攻撃機 S-70 オホートニクについても、ロシアの公的な筋からは、鮮明な映像等が公開されたことはなく、大まかに、全翼タイプで、単発のエンジンを積んだ機体だと見られていた。しかし、2021年10月3日に突如として、ロシア国防省が手掛ける公式のテレビ番組において、かなり鮮明な S-70 オホートニクの姿が公開され、その大きさや細部のデザインの特徴などを全世界に向けて公表するに至った。SU-57 は全長 19.8 メートル、全幅14メートル、全高 6.05 メートルほどで、2機のターボファンエンジンを搭載しているが、これと見比べても、S-70 オホートニクの推定値、全長約14メートル、全幅約20メートルは妥当に感じられる。アメリカ空軍とクラトス社の F-950 は、地鋭ヴァルキリーは、全長 8.8 メートル、全幅 6.7 メートルであるため、S-70 オホートニクの大きさは際立っており、西側諸国の無人航空機へのアプローチと全く異なることが見て取れる。S-70 オホートニクの開発を手掛けているのは、2014年に公共株式会社スホーイカンパニーとなった旧ソ連時代のスホーイ設計局だが、その2年前の2012年から、
具体的な開発に着手したとされており、独自の運用思想が色濃い。そのため西側諸国の運用思想に影響されて開発された機体ではなく、あくまでロシアのスホーイ設計局が有人戦闘機の SU-57 との随伴飛行を行う上で必要と考えた要素を形にした機体だと思われる点が非常に興味深い。ただし、SU-57 そのものが2028年にようやく76機を実戦配備する計画となっており、近年のロシアの厳しい軍事予算の中で、本体の有人戦闘機自体の配備数は決して多くはない点は考慮しておく必要があるだろう。